これから文献紹介に対しまして Unempirical Study of Automatic Chinese Word Segmentation for Spoken Language Understanding and Named Entity Recognition というタイトルで、タイトルの論文を紹介されていきます。よろしくお願いします。まあ、論文の概要としては、まあ、簡単に言ってしまうと、まあ、単語分割機で、まあ、単語分割するのが NLP で一般的なんですが、その分割情報を分割した状態で組成をいろいろ組成抽出を使うのではなくて、その分割情報を、タグの情報として、まあ、組成として使うことによって、まあ、性能が上が、普通のよりも性能がちょっと上がるという話です。でさらに、まあ、NBEST を使うと飛躍的に性能が上がるっていう話になります。で、まあ、自然語導入です。自然語処理っていうのは基本的にはまあパイプライン処理でやっていきます。で、前段のエラーが、まあ、後段で何か解決できるようなことはほとんどなくて、前段のエラーが起こると後段の応用タスクにおいても結局そのエラーが伝播してしまって、まあ、応用タスクの性能を下げるっていう話が、まあ、よくある話だと思います。なので、まあ、基本処理とかここら辺のタスクの性能を上げることが重要だっていう話がよくあります。で、まあ、単語分割の闇なんですけども、まあ、単語分割といっても一般的にそのドメインの問題だったりジャンルの問題、あとはまた分割基準の問題があったりします。まあ、ドメインの問題に関して言うと、新聞コーパスや、まあ、話し言葉コーパス、ウェブブログ、ウェブ上の文章、ツイッターとかそういったものが、まあ、あるわけで、基本的になる一般的に使われるような系列解析っていうのは、新聞コーパスを人でアノテーションしたものを最適化するって話があります。なので、まあ、話し言葉コーパスやウェブ上のテキストっていうのはちょっと解析しづらかったり、単語分割の誤りが多くなったりします。で、まあ、これを解決するためにパーシャル部分アノテーションを使って、話し言葉コーパスやウェブログなどで使えるようにアノテーション再学習するみたいな話もよくある話です。で、まあ、結局ドメインの問題っていうのが結構クリティカルに単語分割の闇では、単語分割では、まあ、大きいものになります。でさらに言ってドメインの問題の他にも、まあ、単語分割の、問題がありまして、まあ、分割基準の問題ですね。例えば、IPATIC 単位だとか UNIDIC 単位、そして10万単位だといったように、まあ、分割基準が異なる辞書があります。で例えばそれのこれ以外にも、ユニディックが単単位なんですが、まあ、中単位、長単位、中長単位といったような、分割基準の問題があったりします。で、まあ、分割基準の何が問題になるかっていう と、 後段タスクで使うテキストにテキストが、まあ、この分割基準を満たす、異なるような分割基準を使うと、まあ、結局そのリソースがうまく扱えなく、リソースの情報同士が噛み合わなくなってしまうので、例えば、まあ、タグ付けコーパスとかにしてもそうなんですけども、分割単位を合わせて、システム全体で分割単位が合わせてないと分割単位が変わってしまうので組成が取れなくなるといった問題が発生するので、まあ、分割基準とかもちゃんと合わせてやる必要があります。で、まあ、さらに、踏み込むと、まあ、タスクごとに最適な分割単位があるという話があります。で、まあ、機械翻訳だとかだとすると、この2010年で発表されたのが機械翻訳に最適な単語分割単位を、まあ、ノンパラメトリックベースで作るみたいな話もあったりするぐらいに、まあ、さらにあと、まあ、構文解析とかになると、中長単位で分割、長単位で、解析する方が都合が良かったりといったような、まあ、単語分割においてはいろいろな話があって、一重に単語分割といってもいろいろな問題がはらんでいるということになります。で、まあ、で異なる単語分割基準を使ってしまうと、やっぱりパイプライン処理だと先ほども言ったんですが、まあ、前段の分割単位と後段の分割単位が一致してないと、まあ、前の基本処理に一致で使う情報と応用タスクで学習する情報がまた噛み合わないことになってしまうので、テストセットとかで評価する際には、まあ、全ての単語分割基準が一致したことが望ましいと言えます。そうすると、まあ、何が発生するかというと、異なる体系で作られた、異なる体系の単語分割基準で作られた、まあ、リソースっていうのがちゃんと使えなくなってしまうといった問題が発生しやすくなります。で、
まあ、そういう本当はまあ本当に使えないのかって話なんですが、まあ、そんなことはなくてちゃんと、単語として扱ってしまうから問題であって、この論文の主張としては、まあ、単語として区切り文字としてスペースで区切ったものを、まあ、単語として扱ってしまうから問題であるのであって、まあ、その分割ここに境界があるよっていう情報を、タグとして応用タスクで使うことによって、ある程度その分割のドメインの異なる場合だとかドメインが異なる場合とかにも、まあ、対応できるような、単語分割の情報を生かしつつ性能を上げることができるという話がこの論文の主張になります。でさらに、まあ、その分割の N ベストを利用すると、うまく性能が上がるという話がこの論文の主張です。で論文でやってることとしてはそんな難しいことはやってなくて、基本的にはこの4パターンを比較して、その性能を比べています。まず1個目が、まあ、その単語分割を元の単語分割を使って、まあ、パイプライン的に処理するバージョンです。で、次に、まあ、単語分割情報をタグとして利用して組成に組み込む場合です。でさらに、まあ1あるコーパスとかでやるとタグを XML のアノテーションとか使って、表現する場合が多いんですが、まあ、そういったタグの情報を使って、まあ、その境界情報に対して部分学習をすることによって、まあ、ドメイン適用みたいなことをするものが3つ目です。で最後に、N ベースの単語分割結果を使ってそれをもとに、タギング問題を学習するっていう場合の4つの、手法を比較 しています。で、部分アノテーションによる、まあ、境界情報の学習になるんですが、この、まあ、データが、まあ、NER の中国語の辞書になります。で、まあ、基本的な部分学習の仕組みとしては、まあまあ、NER の場合こういった形でどこからどこまでが組織のタグになっていて、普通の単語このプロナウン、まあ、単語の境界になっているかっていうのが、まあ、明示的にアノテーションされています。で、部分学習では、まあ、このタグの境界データオーガナイゼーションや、まあこうやって複数のオーガナイゼーションと出席っていう単語と他、単語、まあ、いくつかの単語 P の P タグ P ラベルで付けられるような単語っていうのが 1,2,3,4,5,6 の単語が、まあ、あるんですが、まあ、このデータを使って、この6個の単語の境界は絶対、まあ、これを学習の際に使用するっていうのが、まあ、部分学習です。で部分学習ではこれをこの境界を制約と見立てて、普通ならばここに、まあ普通と同じように他のタグリングするんだったら SEBIE みたいな感じで SBIE タグリングで4パターンのタグの種類があると考えられるんですが、まあ、この境界の付近では S か B かっていう形で、まあ、制約として用いることによって、で制約を用いてこの状態での単語対応確率単語分割確率を学習することによって単語分割を学習するのではなくて、単語のタギングの確率っていうものを、まあ、このラティス上から N ベストを取り出してくることによって、うまく部分的ドメイン最適化みたいなことを行おうとしています。で、これがまあその目的関数になるんですけども、まあ、この制約付きのラティスのもと、ラベリング問題をこの Y というのが目的の、今回でいうと NER などのタギングの問題なんですが、タギングと、N グラムのキャラクター N キャラクターですね、文字 N グラムの組成とこの制約付きのラティスのもと確率を最大化するという形になります。で N ベストでこれがまあ部分アノテーションによる境界の学習の仕方です。で、N ベストの場合は基本的には、その単語の分割情報が、ラベルが
まあ、SBIE で与えられるんですけども、まあ、それを、まあ、隠れ変数だと考えて、それを周辺化したような形で N ベスト、確率をスコアを求めます。でそのスコアのもと、まあ、最大化になるような経路を求めるという形で、後段の NER と SRLU の問題をタギング問題を解こうとします。で、まあ、実験です。で基本的な手法は CRF の、方法に従ってやります。でベースラインが文字 N グラムで、そのタギング問題を学習したものになります。でそれに対して単語分割をしてからその、文字単語単位でのそのタギング問題として、解くものが2番目のワードユニットっていうものです。で、as features っていうのが一つありまして、これが、まあ、単語分割をするのではなくてこのベースラインの組成に加えてタギングの組成を BIES タギングを、まあ、3グラム3グラム3グラムで前の単語と後ろの単語を取ってきてそれを使って、学習するっていうのが as features になります。でバーチャルラーニングっていうのが、部分的、まあ、as features に対してさらに単語境界の問題として、まあ、この部分がこういう、タグが与えられているような部分に対してはこういう制約付きなラティスが作れるようなもので学習したというのがパーシャルラーニングになります。で N ベストは、まあ、それにパーシャルではなくて、まあ、パーシャルに対してもさらに N ベストの、単語の分割基準を取ってきて周辺化するようなものになります。で SLU っていうのが、まあ、実験です。この論文では2つのパターンのコーパスに対して、問題を解いています。でスポークランゲージアンダースタンディングっていう、話し言葉コーパスの、まあ、話し言葉の意味理解のためのコーパスっていうのが、まあ、中国語で1個ありまして、まあ、これに対して、まあ、どういう情報が振られてるかっていうと、まあ、話し言葉に対してここが場所の情報 NER みたいになってるんですけども、ストリートを表すだとかここ、まあ、NER よりもさらに細かい単位ですね。話し言葉だと、まあ、住所とか道の名前だとか土地の名前といったような細かい人間が話し言葉を聞いたときにどういうふうにその言葉の区切りを理解するかっていうのをタグ付けされたようなコーパスがあります。でそれが SLU なんですが、まあ、これに対して、ラベルタギング問題として文字タギングとして解いてみた結果がこの結果になります。で先ほどのベースライン文字 N グラムでやったような結果っていうのが、まあ、93.92% とかになるんですけれども、これを単語分割してからタギング問題で学習してしまうと、6% ほど6ポイントほど落ちて、まあ、87% になります。っていうのは、まあ、単語分割の間がうまく一致しなくて、まあ、それによる、まあ、影響が出たものと思います。で、単語分割するのではなくて組成として組み込んでしまうと 94.41 ポイントで、まあ93.92 ベースラインに対して優位差ありで性能が良くなるって形になります。で、でこの縦の軸2つあるんですけども、まあ、チャイニーズリーバンクともう1つ別のコーパスがあって、まあ、それぞれのコーパスで学習した単語分割式を用いた結果の差になります。で差としては結局そのコーパスの差は2つはあんまりなかったんですけども、まあ、異なるコーパスで作られた単語分割式を使っても同様に同じような改善の傾向が見られるという結果がこれになります。で、まあ、N ベストを使った場合には 94.60 になりますと。で、実際にどういうふうに影響が与えられるかっていうのが、この図になります。この文ですと最初のインプットの文に対して、こういった文が与えられます。で、ここに、まあ、湘南財政が場所を表すタグになっている、ここの4文字が場所を表すタグになっているんですけども、単純な、単語分割にするとこの4つで1つの意味を表す単語が、まあ、2つに分割されてしまうので、タギング、単語分割のタギングでこれを解こうとすると、まあ、別々の単語になってしまうので、うまくこのコンテキストを使わないと、まあ、ここが
分化されてしまうので、うまくタギングができなくなるっていうのがこの例になります。で、ここに、まあ、すいません、カッコ、すいません、説明がおかしかったんですけども、カッコが区切られてるんですけども、これが実際のタグの範囲ですね。すみません、タグの範囲が湘南財政経済学院までが一つの大学の名前ですね。で、その大学の名前が1個、2個、3個、4個に分割されていて、そのうちの場所の名前っていうのが湘南財政っていう、固有名詞、長岡技術科学大学の長岡技術、長岡ぐらいですかね、国立長岡、まあ、そこら辺の一つの、これで4つの1つ、4つの単文字で1つの意味が、まあ、2つに分割されているって話です。で、これを部分最適化して、まあ、パーシャルアノテーションを使って、うまく単語分割を最適化すると、まあ、この例で言うと、ここにこれで一つのタグになってるんです。ここに一つのタグ、意味のタグが付与されているんですけども、普通に単語分割すると、まあ、こういう形で 1,2,3,4 つに分かれるんですが、まあ、部分アノテーションを使うと 1,2,3 という形で一つのひとまとまりになるというふうになります。で、こっちの例も似たような例です。前側は今度は、この例も、この例では、4つのやつが、まあ、5つにまとまってしまっていて、な違う意味になってしまっているんですけども、まあ、部分アノテーションを使うことによってうまく4つの単語として認識されるようになるというものです。はい、っていうのが、まあ、単語分割の性能の結果になります。で、まあ、SLU の他にも固有名詞認識ということで、ネームの NER においても同様に性能の結果を比べています。で、ここが単語分割の精度 になります。で、ベースラインと他の 1,2,3,4 つの種、NER の実験の場合は、まあ、大きく分かれて4グループ手法を試してみます。で、ベースラインは先ほど言ったように、まあ、文字エネグラムでやっています。で、文字エネグラムで、固有名詞認識をすると、まあ、85.81% ぐらいがなります。で、このベースラインっていうのが、まあ、文字エネグラムでやっていて、で、オラクルっていうのが正解の単語分割ですね。正解の単語分割を使って、ちゃんと認識すると、まあ、94.15% 近くは出るので、ここが上限になります。で、その上限と比べるとやっぱ9ポイントほど性能が落ちているということになります。ベースラインと比べると落ちているということになります。で、これらを、まあ、単語分割を組成として使うか、もしくは部分アノテーションを使うことによって、まあ、85.81 が有意差ありで 86.96、87.64 ぐらいまで2ポイントほど改善されるようになります。で、まあ、ここは先ほどのコーパスと同じやつなんですが、さらにまあインドメインで単語分割機を学習して、でそれでやってみた場合も、場合っていうのはこの下の2つになります。で、インドメインの場合、単語分割の基準っていうのが同じドメインの単語分割を行うので、まあ 99.64 ってことで他の分割性能よりもまあ高くなるのは当たり前なんですが、実際にそれで固有名詞認識を、固有名詞抽出をすると、まあ、性能がちょっと下がってしまうっていうのが、ありますと。で、これは、まあ、固有名詞認識になる、NER だと、まあ、その固有名詞が大量にあるので、それによってその単語分割に最適化してしまうと、うまくその、アウトボキャブラリーの問題とかが発生してしまうため、こっちに最適化すると性能が下がるというのが結果です。で、まあ、これを防ぐために単語分割の性能を、まあ、データセットの範囲をまあ3分割して、3分割交差検定で、いいものを取ってくるとか 戦略でいくと、まあ、単語分割の性能は下がるんですけども、うまくそのアウトボキャブラリーとかの問題が緩和されて、結果として、まあ、性能が良くなるという結果になります。それでも、まあ、0.8 ポイント程度の差になります。で、この、まあ、NER に使ったデータセットっていうのが、昔のシェアドタスクの
2006年ぐらいのシャルタスクの、まあ、結果なんですけども、単純に単語分割の結果を、まあ、組成として突っ込んだだけなんですけども、この昔のベストのシステムよりも性能が高い状態になるっていうのが、まあ、一つ面白いのかなと思います。で N ベストを利用するとさらにここから3ポイントほどうまく性能がどんどん上がっていって、一番いいスコアになると、まあ、89.21 っていうスコアが得られることになります。で、まあ、単純に単語分割で、まあ、この実験結果からも分かるんですけども、まあ、単純に単語分割でパイプラインで利用するよりかはちゃんと組成として組み込んでしまった方が、組成として組み込んでしまって、N グラムと組み合わせて識別モデルを作った方が、まあ、はるかにいい性能を作れるってことが、まあ、この結果から分かりますと。まとめです。でパイプライン処理ではなくて、まあ、その分割情報も一つのタグとして使ってしまうのが、コーダのタギング問題、まあ、タギング問題としてコーダのタギング問題として組み込みやすく、まあ、性能もよく上がるということが結論になります。で、まあ、個人的な感想として、まあ、N ベストが使えるというのは前々から言われていることで、 NLP の2014とかでもそういう話があったと思います。ワークショップですかね。で、まあ、N ベストが使えるというのはそのロバスな結果を作るためにはかなり重要だ、効果が大きい手法であることが分かります。で、僕としては、まあ、異なる単語の分割体、異なる解析機の単語境界を混合することもできるような気がしていて、まあ、iPaDic と UNIDic の単位を混ぜてしまって、そのうち、まあ、一致する単語単位とか一致しない単語単位、ユニディックだけで区切られたいっていうのが、まあ、ミックスできるので、そういう幅の広さでも言うと単語の分割情報をタギングとして扱うっていうのは、まあ、面白いのかなと思っています。で、あと、まあ個人的な感想なんですけども、 NLP のタスク、他のもそうなんですけども、 NLP のタスクってタギングで結構解決する場合が多そうな話が多いなと思っていて、まあ、構文解析とかもあるんですけども、結局最近だと、まあ、CCG でスーパータギングしてから構文解析すると、もうその構文解析、タギングの方が構文解析の曖昧性をほとんど解消するっていったようなパターンが、話もよくありますし、まあ、術語構造解析でもタギングで解くって話もよくあるので、意外とタギングをうまく扱うっていうのが、汎用性高く、まあ、あと早くて軽い最適化もできるので良いのかなと感じました。はい、以上で終わります。ご清聴ありがとうございました。